なんか立憲民主党、枝野氏が必死にアピールしている大規模 PCR 検査の件があるでしょ。その枝野氏の意味不明主張に関しては、多くの国民が困惑してるんだけれど、どうもある医師の方が、立憲民主党がこだわる大規模 PCR 検査に疑問を呈したみたいだよ。では、そんな医師のツイートを見てみてよ。知念美紀と小説家、医師。なんで立憲民主党は検査にこだわるの？検査で感染拡大を防ぐって、具体的にはどうやって？検査での拡大抑止には、強制的に大規模に強い行動制限とともにやる必要があるんですよ。一日何人に、どういう対象に、どれだけの強制力を持ってやることを想定しているの？希望者に好きな時に検査では、全く感染対策にならないのは、ニューヨーク、イギリス、広島、世田谷の実例からも明らかです。また、たとえ強制力を持って大規模にやったら、何兆円も必要になります。そして、検査で陽性になるのは、現状では1万人に1人もいないでしょう。あまりにも費用対効果が悪すぎです。実際に、検査で感染抑止に成功している中国では、感染者が出た一帯をロックダウンし、全住民に強制的に PCR を受けさせています。そこまでやってようやく、検査での感染対策が可能です。ただ、日本では法的に不可能です。それとも可能のように法改正を目指すということですか？最近、野良 PCR 検査会社が PCR して安全に旅行を、飲み会を、帰省を、みたいにアピールしてますが、PCR 検査は必要ありません。ワクチン接種者同士の接触は現状、ほぼ危険はありません。飲食時以外のマスク、3密回避等の感染対策を徹底すれば、接種者は旅行、食事など可能な状況です。感染が急速に収束したので、野良 PCR 業者は試薬などの在庫を抱えて困っている状態です。そこで必死に必要のない検査を進めて店じまいをしようとしているだけです。そんな無駄なことにお金を使うより、ワクチン接種済みの人は最低限の対策を取りつつ、旅行や食事等を楽しんで経済を回しましょう。超度正論だよね。大規模 PCR 検査を実施するには、財源の問題もあるし、法律の問題もある。それに、せっかく感染者が落ち着いている状況下で、わざわざ大規模 PCR 検査なんかを実施しようものなら、さらに感染爆発が起こる可能性だってあると思うんだよ。それなのに、立憲民主党、枝野氏は、せっかく感染者が減ってきたんだから、ここで大規模 PCR 検査を、と声を荒げてるんだもん。意味不明だよね。ネットでも、ずっと言い続けてるけど、マジで謎なんだよな。バヨさんも検査好きだし、某国からキット売るように言われてるのかも。なんかあちこちで売り始めたよね。検査キットありますって。検査キットの在庫を抱えてる業者や特定の国と繋がってるとしか思えない。検査すると儲かる人と繋がってるんかなぁと勘ぐっちゃうよね。具体性がなさすぎて。立憲は陽性者が増えてくれないと困るんだよ。無症状感染者をホテルや病院に無理やりぶち込んで経済崩壊させたいんだろ。大規模 PCR 検査って何週遅れだよ。大規模 PCR 検査のために50兆円の財政出動とか気が狂ってるとしか思えん。検査よりもコロナに効く抗ウイルス薬の研究開発に資金を出す方が建設的だろう、などと厳しい声が飛び交ってる状況なんだよね。まあ当然だよね。だって、大規模 PCR 検査なんて、デメリットだらけなんだもん。どうして枝野氏は、そんなものを推し進めようとするんだろうね。なんだか色々と勘ぐっちゃうよ。とにかく枝野氏は、今回の医師の苦言をしかと受け止め、自身の主張を精査するようお願いいたします。っていうか、そもそも大規模 PCR 検査なんて、何週遅れなのって話なんだけどね。枝野氏が何を考えているのか全く理解できないよ。